本日快晴ですね。また台風接近のため着陸できない場合、はい、どうもおはようございます。エスコン大好きオリックス命の元教師大キャノンです。はい、もう本日快晴ですね。またエスコンフィールドはめちゃくちゃ綺麗。はい、今日もねライオンズを迎えての試合が行われるんですけれども、はい、なんと私今日は行きません、エスコンフィールドには。はい、今日からね仙台、そして大阪と行きまして、実家にね帰るっていうお盆の帰省もあるんですけど、そこでねちょっと旅に出ます。楽天3連戦とファイターズ3連戦が京セラでありますので、そちらの方に行きたいなと思っております。ただですね、皆さんなんと今ねご存知かと思いますが、仙台になんか台風が直撃するんではないかと、いう情報というかもうほぼ確実なところでありまして、かなりね、いやどうなるんだろうかというねちょっと不安でいっぱいなんですけれども、私が無事に仙台にたどり着けるのかどうか、ぜひぜひ皆さん見守りください。よろしくお願いいたします。それでは今からもう始発で北広島出て、行きたいと思っております。じゃあ行きます。はい、北広島駅に着きました。着きましたね。はい、本日ねデーゲーム開催日なんですけど、私は台風の仙台へ飛びます。行けるのか。はい、ファイターズとライオンズと2、3対決。私はこっちです。はい、じゃあ新千歳空港に着きました。いや久しぶりですけど、久しぶりじゃないなんか前も北京したけどそんな久しぶりでもない、去年に比べるとだいぶ久しぶりですが、ちょっと行きましょう。はい、まだちょっと6時半なんでね何も空いてないです。さあちょっと飛行機どうでしょうか。今のところはどんな感じなんだろう。ちょっと見てみる。 JAL なんですけど、いやー出てますが、なんと仙台行きは台風のため引き返すことがありますということです。いやーやばいちょっと心配ですね。どうなるんでしょう。はい、ちょっとさっきから放送で結構流れてるんですけど、仙台行きは引き返す可能性があるということで、未だちょっと安心できません。台風接近のため着陸できない場合、札幌新千歳へ引き返す可能性がございます。どうぞご了承の上ご搭乗くださいますようお願いいたします。 This is an announcement for passengers flying on Japan Airlines Flight 29002 5分発590便はただいま優先搭乗としてグループ1並びにグループ2番のお客様機内へご案内しております。どうぞ11番搭乗口よりご搭乗ください。日本航空より東京羽田行き7時40分発500便をご利用。なんかファイターズファンの子たち、帽子かぶった男の子3人ぐらい乗るみたいなんですけど、なんで仙台行くんですかね。なんか二軍戦かなんかあんのかなんでだろう。別に野球観戦旅行ではないのかな。北海道はめっちゃ晴れてるんですけどね。いやーどうなるんでしょうか。引き返すのか。お手元ご搭乗券もご参照の皆様の安全のため、お座席では常にシートベルトを腰の低い位置にて緩みねじれのないようお締めください。お子様連れのお客様はお子様のベルトも合わせてご確認ください。また万が一大きく揺れましても飛行の安全性には影響ございませんので、どうぞご安心ください。
携帯電話など電波を発する電子機器。いやーマジで北海道晴れですよ。なんでぐらいから天気が悪くなってこれもしかして青森県かな。こんな感じでこれ青森県だよね多分これ。すごい津軽半島向こうにもある。こんなはっきり見えるんだ。うわでもなんか雲が多くなってきた。青森県です。仙台空港に降りれないと判断した場合には、新千歳空港へ戻ることもございます。お力ずご了承なさいませ。皆様の安全運行のご協力とご理解をよろしくお願いいたします。当機揺れましても飛行の安全性には全く影響ございません。どうぞお安心くださいませ。それでは皆様大変おわけないでございますが、到着まで今しばらくお待ちくださいませ。本日はご搭乗誠にありがとうございました。はい、機長さん、ただ今のところ仙台小雨でらしいので、今のところが維持されれば大丈夫か。一応予報ではね、ひどくなるのは昼過ぎみたいなので、ギリギリこのちょっと朝一の飛行機なのでなんとかなるかもしれません。もう完全に雲の中に入っちゃいましたね。何も見えません。何も見えない。どうも乗務員も着席しております。また座席の背もたれ、テーブルを元の位置にお戻しください。メイドサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。お子様連れのお客様はだいぶ降りてきましたね。揺れてます。ベルトサイン点灯中はお膝の上のお子様をしっかりとお抱きください。お子様連れのお客様はお子様のベルトもお確かめください。降りてきました。これさ、海岸線なんもないのがやっぱりめっちゃ揺れてるけど。
仙台空港。すごいイーグルスジェットが。皆様まもなく中継場に到着いたします。シートベルト着用のサインが消えるまでシートベルトはそのままお締めください。手荷物によるはい、なんとか着きました。仙台空港降り立てました。あ、変わってる。前系いないもんね。今年初仙台。すごい。今年から加入の人。もういいと。こうじゃ、この前惜しかったね。すごいです。さあ、じゃあ降りていきましょう。すごい。イーグルス色がすごいです。はい、お久しぶりの。はい、ちょっとね、空港はね、七夕飾りがまだね、残ってるんですよ。こんな感じでね。はい、七夕はもうね、先週だったんで終わっちゃったんですけど、これにちょっと残っています。イエイ。いやー、でもやっぱちょっと結婚になってますね。うわー、黄色が結婚なんで、やっぱ影響すごいみたいです。めっちゃ運良かったな。またいいありますね。新しい出発時刻は9時55分を予定しております。お急ぎのところ。はい、そして上にも。よいしょ。おー、吹き流しが。はい、こちら JAL のJAL っぽい色してます。すごい、穴はなんかでっかいやつじゃなくてちっちゃいやつ。スカイマークさん、ちっちゃいやつ。ちっちゃめのやつ。これですか。あ、ほんとだ、向こうの方。はい、ではこちらに乗って今から仙台の街に行こうと思います。いやー、試合見れんのかな。なんか今天気予報確認したら3日間雨なんですけど、どうなる。はい、仙台到着ですが、なんかやってますね。配給なんか毎年やってんの。このやつあれ、なんか晴れてきてた。どういうこと。なんか晴れてきたんだけど。はい、なんとかちょっと仙台に着きましたね。いやはい、というわけでなんとか、仙台に到着いたしました。ここから今日試合が、でもなんか今晴れてきてるし、しかもなんか予報も小雨なんだよね今日。どうなんですか。台風来てるんですかね。台風は来てそうではあるけど。はい、じゃあちょっと試合動画があるかどうかはまたお楽しみにということで、はい、じゃあちょっとね、今日とりあえず無事着いたということで、これで終わりにしたいと思います。はい、また、楽天3連戦の動画もし見ていただけたら嬉しいです。試合があるかどうか分かりませんけど、はい、すごいね。
タン通り一番並んでるお店、めっちゃ並んでます。こっちまで